こんにちは。転売アカデミー、堀秀夫です。今日は Amazon の出品ページで、インベントリ画面ですね。出品したら、この有効な商品情報がありませんと、表示されていると。この場合の対応についてです。まずはじめに、言うと、これ結構ね、解決が、めんどくさい場合が多いです。逐一ご報告いただいて構わないです。何しろですね、Amazon に出ている画面表示通りにやっても原因がわかんないという場合が多いです。システムがあんまりうまくいってないですね。例えば、今回の件なんですけど、まずね、リンクをクリックするとこういう問題点とかやるべきことが出てきます。まずはね、出品で間違えてカタログ消しちゃった場合なんかはこの形で出てくるんですけど、その時一番やり方簡単で、もう一回ね、出品して、こういうふうにね、もう一回出品して、同じ SKU で出品して、で、それから、自己発送で出品してから Amazon に切り替えるという形にするとですね、在庫が復活します。これは割と簡単なパターン。で、次に、ね、なんか連絡来てないですかと、ね、危険物に指定されましたとかね、カタログ投稿されましたとか、そういうのが来てないですかというのをチェック。で、最後に、調査中となってませんかと。実は今回のこの商品はですね、このいずれにも該当しませんでした。で、質問したところですね、危険物として調査中ですと。全く危険物じゃないんですけど、調査中ですという返事がありました。また、危険物のね、解除方法は後日やる、別な動画あるいは記事で書きますけど、何しろこの何か問題があった時に、システムで全部やり取りしてるんですけど、システムに、当てはまらない、あるいはバグだろう、それっていうね、表示がされてることは結構あります。で、そういう場合はね、いろいろ調べてもわかりませんので、もう素直に、質問していただいちゃった方が早いです。で、質問していただいても私もね、確認方法をお教えして、で、確認して結局は Amazon に質問して、質問に返ってきた答えで対応するということが多いです。で、表示されてたことと全く関係のない、今回はね、私の、この商品合ってますかとか、何も通知来てませんかとか、あれこれ見た後に、結局、危険物の、調査中ですというのが出てきたというような例が多いです。実際に画面に表示されてることと問題は、あまり関連がないというのがね、割と Amazon ではよくあるんで、ましてこれ、今回日本の事例なんですけど、輸出だとなおのことよくありますんで、悩まずご質問ください。以上、転売アカデミー、堀秀夫でした。